くしゃみでそう。ミュートが間に合いませんでした。例えばさ、自分、くしゃみが出そうだけど、もう間に合わないって、ミュートが。やばい。くしゃみ出そう。なんか今日ごめん、くしゃみいっぱい出るわ。間に合わない、普通にミュートが。